いいよ、見れるよ。本当に時間ないからね。はい。先生と皆さん、こんばんは。はい、はじめまして。私たちは明日会社へ行く予定です。今、少し話したいです。先生はいいよ、大丈夫、大丈夫。ちょっと時間まずないからね。先生のために、はい、はい。先生、はい。このセンターで1ヶ月間ぐらい本当にありがとうございました。はい。いろいろなことを学びました。はい。先生も一生懸命頑張ります。はい頑張ってください。はい。わかりました。はそして私は日本へ来る前にい。インドネシアで面接に5回参加したことがありました。私は諦めない気持ちをシェアしたいと思います。はい。困難に直面しても努力を続ければ、きっと明るい未来が待てると信じます。おい。いいですね。はい。以上です。いいです。本当です。皆さん、1ヶ月間ぐらいこのセンターで一緒に勉強したり、遊びたり、本当に浴びたり、そして皆さんありがとうございました。間違いがあったら本当に申し訳ございませんでした。私から以上です。どうもお疲れ様でした。はい。先生と皆さん、こんばんは。はじめまして、私の名前はグデ・アディティア・マヘンラ。会社はインデカ・パトナンシュ、梅はアジアリングです。まず、三沢先生のために、はい。ちょっと時間ないから先生は大丈夫、大丈夫。はい。皆さんありがと皆さん、1週間ぐらい、1ヶ月ぐらい、このセンターで日本語を勉強しました。いろいろなことを学びました。本当にありがとうございました。間違ったらすみませんでした。私から以上です。お疲れ様でした。Siguro pag matapos na pagkakalagaan. Ay. Hindi rin naroon. 先生と皆さんこんばんは。はじめまして、私の名前はイ・グデ・アウディタと申します。会社はエンデカパトナンスです。組合はアジアリングです。どうやって大きく皆さん、1ヶ月間ぐらい一緒に日本語を勉強しました。ありがとうございました。間違いあれば本当にすみませんでした。お疲れ様でした。私から以上です。お疲れ様でした。はい、拍手拍手。はい、先生と皆さん、こんばんは。私の名前はマーガル・クマルです。ネパール人。会社は東海主テコ株式会社です。今日は私の最後の教室です。はい。あと、この関東センターの全部先生たちと皆さんで我慢できれば私たちに日本語を勉強しました。ありがとうございました。はい、こちらこそ。ネパール人で私の2人友達で間違えれば本当にすみませんでした。大丈夫です。皆さん我慢でした。我慢できます。はい、以上です。はい、ありがとうございます。はい、いいでしょう。はい、先生と
皆さん、こんばんは。私の名前はエディン・サンチャゴです。ジュニア呼んでください。仕事は自動車整備です。組合はライフビジョン。会社はホンダオートスメイヤです。まず、三沢先生。はい。三沢先生。はい。1ヶ月間ぐらいいろいろな言葉教えてありがとうございました。先生、三沢先生は優しいと元気の教えて皆さんありがとうございます。皆さん1ヶ月間ぐらいこのセンターでいろいろな言葉覚えて皆さん一生懸命頑張りますのでどうぞよろしくお願いします。皆さんマスワジゴースです。J と呼んでください。会社はホンダオートスメイヤ組合はライフビジョンです。三沢先生。はい。皆さん教えてくれても先生の授業はとても楽しかったです。ありがとうございます。皆さん、頑張りください。はい、ありがとうございました。